ちょうど40分。じゃあよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。よろしくお願いします。今到着しまして、繰り上げで誰かにお願いするかみたいなあの話が出るほど皆さんに心配をおかけしたようで大変申し訳ありませんでした。阪急の出口からここまでこんなに時間かかると思ってですねさらにちょっと迷ってしまいまして遅れてしまいました。はい、コードフォージャパンの関です。どうもよろしくお願いいたします。30分ですかね。はい、30分お話で、あと質疑応答でしたっけ。いや、もう30分ふるふる喋っていただいて。あ、わかりました。はい、フォス 4G でシビックハッカーになろうということで、テーマでお話をさせていただきたいなと思います。自己紹介からですが、3つ会社をやっておりまして、1つがジオリパブリック、1つがハックキャンプ、もう1つがコードフォージャパンと、今日のお話的にはこの辺とこの辺の関連するお話かなと思います。GIS の開発者をやっていて、ハッカソンのオーガナイザーをやっていて、シビックハッカーという肩書きも持っているというようなお話です。会社の話は多分ここしか出てこないんですけど、ジオリパブリックという会社で、いろんなオープンソースのテクノロジーを使って、開発なんかをお手伝いさせていただいているという感じです。まあ、3つも会社やってるのなんでだって話なんですけど、モチベーションとしては位置情報と IT で地域を住みやすくしたいなというようなことで、内容に応じて会社の箱を使い分けていろいろ活動していると思っていただければと思います。で、今日の本題、フォス 4G でシビックハッカーになろうということですが、この絵を見せ話をした時にですね、ああそうですかって分かる人はほとんどいません。まずフォス 4G って何とか、シビックハッカーって何みたいな、普通の人は大体思います。ここの人はフォス 4G は多分大丈夫と思いますけど、多分シビックハッカーという言葉って聞いたことない あるという方はどれぐらいいらっしゃいますか。手を挙げていただけますか。お、いいですね。多分十数名、ここの中でも少数派でですね、シビックハッカーって、多分ほとんど知ってる人少ないと思います。大丈夫です、知らなくても全然問題ありません。ハッカーで検索するとこんな感じですね。画像を検索するともうハッカー怖い、何それ怖いみたいな感じですけども、シビックハッカーで検索するとこんな感じ、ちょっとトーンが軽くなりました。シティズンパーティシペーションとかですね、We can do it とかいろいろ書かれておりますけれども、なんかアメリカっぽいあの画像が多いかなと思います。で、シビックハッカーというのは、シビックテックを使う人たちみたいな形ですけれども、シビックテックというのは日本語でうまい訳がなかなかないんですが、直訳すれば市民技術ですけれども、市民が市民のために技術を活用するというようなことがシビックテックと言われております。ただ、我々いろいろ活動する中で、シビックテックってなんか海外から入ってきた言葉なんですけれども、単純に日本で昔からある仕組みを取り戻そうとしているだけなんだなというような感触を最近受けています。これは寄り合いというものですね。これは江戸時代の浮世絵ですけれども、寄り合いって室町時代からあった日本のコミュニティです。日本のローカルコミュニティで、地域の人たちが集まってお金を出し合って祭りとかを運営すると、1年に1回ある祭りのためにいろいろ日々いろんなやり取りをしながら、プロジェクトですね、 1年に1回のなんか大きなプロジェクトを実現させるために、普段からいろんなやり取りをして、であとはその中で、いろんな、困ったことがあったら相談したりとか、地域の何か、公共工事ですよね、そのいろんなその道部診をしたりとか、いろんなことをやってたわけです。で、それが、そういった昔はそういった寄り合いを通じた自治というものがあったと。ただその地域にはつながってた人たちが最近その切れてしまって、行政が、それぞれのサポートをするようになって、行政の役割が多くなってきて、市民同士のつながりが弱くなってしまったと、いろんな理由があると思いますけども、都市化だったり、核家族だったり家だったり、少子高齢化だったり、いろんな理由で、そういう状態になっている。これまでは良かったんですけども、成長期ではない、我々成熟期に向かっている社会では右肩上がりではないので、お上頼りではもう立ち行かないと
まあ、ここの後ろの方にあるようにいろんな問題が出てきていて、もうちょっとそろそろ行政頼りにしてたらまずいんじゃないのっていう感じの空気が出てきたと。でそこで出てきた考えが、まあ、我々がやっているようなその地域でも現在でも通用する新しい寄り合いを作ろうじゃないかというのがこのシビックテックのコミュニティであるというように、我々は、最近思っています。で、もうちょっと具体的に話をすると、市民が今いますと、それがつながって、何か創造的なアイデアを考えて実際に作ってみる。今、多分ここでも頻繁に開催されてますね、アイデアソンとかハッカソン、そういったもので、何ができるんだろうかっていうアイデアを考えて実際に作ると。で、ただ作るだけではなくて、行政とか NPO 企業とも連携しながら、さまざまな組織と連携しながら持続化していくために、そこの知恵を絞って一緒に考えるというようなことが、今非常に大事で、これこのサイクルを作っていこうというのが、シビックテック活用であり、まあ、シビックハッカーであるというような感じです。で、今私は Code for Japan という組織をやっておりますけれども、その辺ではどういうことをやっているかというと、この市民がつながるというところで、まあ、コミュニティ支援というのをやっています。今、日本全国で33、我々公認のブリゲイドと言っていますけれども、その地域コミュニティ、地域版の Code for というのがあります。プラス21というのは、ここに地図に載ってないけど、とりあえず載ってないけどまず始めてますっていう人たちですね。 Code4 の名前をとりあえず作って、実際に活動を始めてみたみたいで、ある程度活動していくとこの33の方の公認の組織になっていくんですけれども、まあ、こんなように日本全国にあるのが分かるかと思います。Code4、残念ながらですね、Code4 大阪はですね、立ち上がってはいるんだけれども、あんまり活動がされていないので、ここには入ってないという状況です。ぜひこれ話聞いて、よしやるぞと思った方はぜひ活動していただきたいなと思うんですけれども、そういう状況です。で、じゃあ具体的に何やるのって話で、そこは競争ワークショップと我々呼んでますけれども、先ほどちょっと言ったようにアイデアソンとかハッカソンといったものですね、課題について多様な人たち、技術者だけじゃなくて市民それ自体だったり、まあ、ここは一緒の場合もありますけど、あと自治体の職員だったり、企業とか NPO の人たちも、集まって、特に課題を持った当事者も入ってもらって競争するためのワークショップを実際にやっています。具体的には、例えば、イコマとかでは行政と一緒に子育てアプリのアイデアワークショップ、実際にハッカソンもやってました、プロトタイピングみたいなものをやったりとか、あと、南都市では公共交通をテーマにしたハッカソンみたいなものを、やったりですね、東京ではオリンピックをテーマにやったりとか、毎月いろんなイベントをやっています。ただそのワークショップやるだけ、ワークショップでも多分フォスフォジーの中でもよく出てくるようなマッピングパーティーみたいなものを、各地で行って、その地域の人たちとか、行政の観光課とか、福祉課とか、まあ、そういうテーマを作って、その行政の人たちも一緒に、街の情報を集めると。これまあローカルウィキが映ってますけど、ローカルウィキ以外にもオープンストリートマップ使うものもありますし、ウィキペディアタウンみたいなものをやる場合もありますということで、その地域の人たちとつながる手段としてマッピングパーティーをやったりとか、あとは、特に特別なことをやらずにですね、やらなくても、NPO とか行政と集まって街の課題について一緒に考える、オープンカフェとアイズというのがコードフォーアイズなんかをやっています。今日は時間が少ないのであれですけども、各地こういう活動を、それぞれ工夫しながら、地域の人たちと技術者とまあ、デザイナーとか企業家とかいろんな人たちが、自分たちの街を良くするために何ができるかっていうのを考えるワークショップをやっているというふうに理解していただければ。で、まあ、これまでもう今はなかなかそう廃れてしまった寄り合いというのは、まあ、時間のある人だけ参加して、偉い人が意思決定をして、で合意形成に時間がかかるというものだったのが、まあ、現代の寄り合いというのは、まあ、忙しい人とか遠い人でも参加ができるし、みんなが対等ポジティブだし、ワークショップを使って合意形成をしていくと。これ IT を使ったり、現代のそのワークショップ技術を使うことで、そういうことが実現できているよというような話ですね。で、今日私はフォスフォージーでシビックハッカーになる手段というのをお伝えしに来たわけですが、フォスフォージーはきっともう
このイベントのタイトルですのでいちいち説明する必要はないかもしれませんけど、まあ、フリー&オープンソースソフトウェア4ジオスペシャルですよね。で、ジオスペシャルというのが入っています。まあ、位置情報を使ったものですね。で、実際に各地で作られているものってすごくやっぱ地域性の高いものが多いです。コミュニティ発のツールなので、まあ自分たちの課題ってやっぱ地域性を帯びてくるんですね。例えばコードフォー金沢というところは、ゴミを出す日が簡単に分かる、その地域を選ぶと、簡単にその色分けで明日ゴミの日だ、明日燃えるゴミの日だなみたいなのが分かるようなものを作ったりしました。札幌保育園マップはフォス 4G でも何度も出てますね。久保さん、北海道の、久保さんが作ったアプリケーションです。作ったって久保さんが発案してコード4札幌が作ったアプリケーションですけども、地図を保育園を地図から簡単に探せるというようなも、これもマップですよね。オープンソースの技術も使っております。これは、Google マップですけれども、会津若松は消防団員が、冬になると雪で埋まってしまう消火栓を探すのが大変だということで、その行政が持っている消火栓のデータをもとにマップを作って、スマホで近くの消火栓がすぐ探せるみたいなアプリケーションを作りました。実際に使われています。他にももうちょっと楽しげなものだと、徳島はですね、阿波踊りの日にどこにどのレンがいるか、あの徳島、あ、そこにいるじゃないですか、作った人が、はい、そこに、まあ、あの徳島で手伝った若狭さんもいますけれども、阿波踊りの日にどこにどのレンがいるかっていうのを作ったりとか、滋賀、コード4滋賀琵琶湖ではですね、これも祭り系ですね、大津祭りでどこにどの引き山が走っているか、これもあの観光客から見ると結構分かりづらいかったりする、まあ、紙で通常マップは配られているんですけど、リアルタイムにどこ走っているか分かるようなアプリを作ったりとか、お祭り多いですね。あの夏シーズンみんなお祭りがやっぱり、いろいろ、一大イベントだったので作ってるんですけど、千葉市は、すごい地元で大きなお祭りはないんですけど、地域のお祭りいっぱいあるということで、その市内でいつどこでお祭りやってるか分かるサービスなんかを作ったりします。千葉市、素晴らしいところは行政 その人たちと連携してですね、自治体の人たちがその各町内会とかにアンケートを出してもらって、いつどこでやりますかっていうのを集めてこうマップにしているというような形で、行政とも連携をしながらやっているという形ですね。あとは、AED マップなんかも作ったりしています。コードフォアアイズですね。これ紹介したのはごく一部ですけれども、こういった形で、たくさんのアプリケーション、位置情報を使ったアプリケーションというものが生まれてきているよということですね。で、行政側もこういったところには、大変乗り気でして、例えば国土地理院、今オープンソース活用で、行政の中では、かなりトップランナーだと思いますけど、地理院地図パートナーネットワークというのをやってまして、データを公開するだけじゃなくて、オープンソース活用とかも引っ張ってるんですけど、その地理院の地図を使ったコミュニティ作り、こういうオープンソースとかを、その地理院のオープンデータを使う、ような会社をパートナーネットワークとして作って、イベントやったりして、そのいろんな会社、と付き合っていこうというようなことを行政側もやったりしてます。すごい進んでるんですけど、国土地理院は GitHub レポジトリを使って調達を回そうみたいなことも、実際始めてまして、日本初ですね、GitHub で公開されたレポジトリに対して、プルリクエストを送ることで納品が完了するというですね、そういったアグレッシブなことも始めています。もうこれ藤村さん の発表資料で、ここは後でスライドをどっかに公開するので、ここリンク見ていただくとすごい面白いんですけど、 GitHub リポジトリ、地理院こんなに持ってるんですよ。でさらに、まあ、オープンソース文化の導入で政府システムをよりモジュール性高く、より早く、より透明にしていこうみたいな、そういうプリンシプルを持って、活動をしているということで、非常に注目でございます。で他にもいろんなそのプロジェクト、地域切りじゃなくてもプロジェクトいっぱいありまして、オープントランジットで交通に関する情報を、オープンデータ化していろいろ活用していこうという団体があったりとか、あと静岡なんかもすごく進んでいて、ハッカソンイベント向けにその API でいろんなデータを公開したりしています。
これ見てみるとやっぱすごいいろんなものがあるんですけど、あの道路の災害情報とかそういういろんな道路規制情報とか、とかあの危機管理情報とかですね、なんか道路台帳簿とかすごくたくさんのデータが公開されていて、しかも APA でアクセスできるようになっているということで、まあ、こういったところも、自治体もいろいろ動き始めているよというような話ですね。なので位置情報サービスというのはこうリアルな世界にどんどん侵食していっていて、皆さんが作ったものが実際の、地域の、生活している人々に影響することがすごくできるようになってきた、まあ、そういう状況です。なので、まあ、シビックテックには需要な技術が非常に重要だということです。つまりあなたが必要されたとされているということです。まあ、実際にはこんな怖くないですけど、はい、いうわけで、ぜひいろんな地域の活動に参加してみていただけると嬉しいなと思っています。であとフリー&オープンソースソフトウェアですよね、フォスフォージーはで自由にオープンに使えるってことも非常に重要でございます。先ほど紹介したゴミなし .jp ゴミのある日が、ゴミの出す日が分かれ曜日が分かれてますね、今日本全国に広がっています。オープンソースで公開されているからです。皆さん自分の地域になかったらそれを簡単に、GitHub からフォークして、データを、アプリケーションを作ることができる。なぜかこう東北だけ少ないんですけど、すごくたくさんの 市の人たち、これ別にその金沢の人たちが作ってあげてるんじゃなくて、その土地の人たちが自分たちで作っているのがこう多いと思います。あと札幌保育園マップも、GitHub でソースコードを公開してまして、もう27もフォークされてますね。実際に動いているところを私知る限りでも10近くの地域で実際にそのデータだけ入れ替えて、動くようになってたりします。で、まあ寄り合いが生まれていくと各地で、その寄り合いが各地に広がってこう知恵がつながってネットワークされて組織を超えて共同する、あ行き過ぎちゃった、いうところが、ポイントでして、まあ、その各地でつながるためにはやっぱりオープンである必要があるということです。ある地域で何か作りましたよと、でそれが他の地域につながってどんどん相乗効果を持って良くなっていくというようなことがオープンソースだからこそできるということだと思っています。で共同することができるんですね。同じソースコードとか同じスキームを使っていれば、同じ標準化されたデータコードを持っていれば、ある地域で使ったものが他の地域で使えるようにすぐなるわけです。でこれまでの行政のシステムというのは行政区域ごとに全然違うものを作っていた、なのでどんどんそのデータも細分化されて、データの種別も細分化されていって、でそれでものすごくコストがかかっていた。それを崩せるのは行政ではなくて我々みたいな技術者だと思うんですね。そのこうした方がいいじゃないですかと、当たり前のことを当たり前に訴えていく、それを、対立軸を作るんじゃなくて行政と一緒に話し合いながら作っていく、そういったところができるのは我々のような技術者しかいないわけです。なので、フォースフォージーが大事であるということですね。まあ、一言で言うとお金任せにしないで一緒に作った方が安くて便利なものができますよと、我々の子供の世代により効率のいいシステムを残せますよという話、しかも楽しい、これはもう参加するわけにはしないわけにはいかないというふうに思います。で、最後に、時間まだあるかな、あと2分ですね、創造的なアイデア、あと2分じゃないか、まだ12分ありますね、創造的なアイデアっていうのも持続しなくては意味がないです。よくこういう話をすると単なるボランティア活動ですねと、それ持続性あるんですかというような話、はよく聞きます。確かに起点としては、最初からお金目当てで、なんか目先のお金目当てでいろんな活動するとそれはそれで歪みを生んできます。地域のためにやろうっていう最初の意思はそこの地域のためにとかその全体のためにみたいな、そういう意思が非常に重要だと思うんですけど、結局ボランティア活動だけでは長くは続かないですね。そこで、持続性というのもやはり考えていく必要があるというところで、まあ、その組織間の壁を壊す人材というのは我々すごい重要だと考えています。行政とか NPO とか企業とかそういう、まあ、もちろんそのサービスを使って起業するとか、そういったことがあってもいいと思うんですけど、作ったなんかシステムというのはやっぱりこういう地域の
NPO だとか企業とかそういった人たちと一緒に持続化していきたいですよねということで、組織間の壁というのが競争を阻む原因になっていると我々は思っていて、この壁を越えて働けるような越境人材というのはどんどん生まれていってほしいなというふうに考えています。それを、技術者ってもともとそういう特にこういうコミュニティに参加している人たち、技術者だけじゃないですね、デザイナーなりですね、あとプランナーなり、事業をしている人なりでもこういうコミュニティに集まっているオープンソースのコミュニティにいる人たちってもともとそういう越境できる、その可能性がというかその間口が広い人たちかなと思います。で我々はもっとそういう人を増やしていきたいと。でその企業とか自治体とか、その間で行き来できるようなそういう人がどんどん増えていくと、より世の中がスムーズに回っていくんじゃないかなというふうに思っています。で、それで今やっているのがフェローシップというプログラムですね。原発事故で未だにその一時避難が続いている福島県の浪江町に例えば我々は技術者を派遣をしています。実際に派遣業ではないのでマッチングをして、この今吉永さんっていう人が浪江町にいて、あと山田さんっていう2人が浪江町で働いているんですけど、それは技術者が一旦会社を辞めてここの町に雇用される形で1年間働いています。でその中で IT 活用推進をしたりとかですね、あと、今企業が実際の中で短期研修を行うというコーポレートフェローシップというプログラムも始めています。これは鯖江市に SAP ジャパンの、奥野さんという方が3ヶ月間この時トライアルだったので1ヶ月ですね、行政職員として企業の人が働くというようなことをやったりしています。他にも神戸市ですね、神戸市には、ヤフージャパンから1名、あと地元の NPO ですね、コミュニティリンクというところから1名、これは3ヶ月間ですね、神戸市の職員として、働くというようなことをやったりしています。でこういったことで組織 ある特定の組織だけにその自分の、スキルとかを生かすんじゃなくて、よりその地域のためとかですね、社会のためにその自分たちのスキルを生かすというような経験を積んでもらって、そこから何かヒントを得ていただいて新しい活動につなげてもらう。そこからまた会社に戻るわけですけど、会社の中でその自社のリソースを使って何か地域に貢献できないかみたいなことも考えていただくきっかけということに、なっています。をやったりしています。ちょっと時間読み間違えたんでだいぶ早く終わりそうですけれども、あとは質疑応答に回したいなと思います。ごめんなさい。で、言って、スライドあと数枚しかないんで、ちょっとお話をしておくと、Code for Japan というのは、そのようにその日本全国の地域でその Code for というコミュニティをやりたい人たちのためのネットワークになっています。実際の活動しているのはそれぞれの、Code for の地域の人たちです。例えば Code for 金沢とか Code for 会津とかそういったところが主役として動きながら、我々はそこの知恵をつなぐプラットフォームであると。例えばどこかの地域で何かうまくいったソフトウェアとか、仕組みがあったらそれを他の地域にも伝えていったりとか、活動みんなで集まる機会を作って、この前Code for Japan Summitっていうのを池袋でやりました。東京の池袋でありまして、そこで1000人以上集まったんですけども、そういったところに一堂に会していろんな、ことを話し合うみたいなこともやっています。なのでぜひ、皆さんは、このCode for Osaka、再始動みたいなことにも、興味持っていただけたら嬉しいなと思いました。あとは質疑応答ですかね。最後私としては以上なんですが、最後にこのテーマであるフォス 4G でシビックハッカーになろうということで、講演を終わらせていただきたいと思います。ハッピーシビックハッキングということで、ありがとうございました。関さんありがとうございました。まだ時間に余裕がありますので、ぜひ何かご質問ございましたら、挙手していただければと思いますが、いかがでしょうか。なかなか関さんに質問できる機会も
最近減ってきております。別にそんなことないです。いやあ、どうも林さん。コードファーで、はい、今活動が一番その、ディープといいますか、盛んに行われてる地域っていうのは何でしょうか。はい、すごく活発なのが、まず筆頭が多分金沢ですね。金沢は、我々よりコードフォージャパンより前から立ち上げていたぐらいですけど、ゴミ出しも非常に広まってますし、市とか県とも一緒に連携しながら、石川 IT フェスティバルとかそういったところを一緒に企画をして運用をしたりとかいうふうにもしてますし、プロジェクト制にしてまして、その地域の中で、こういうことやりたいっていうプロジェクトが、ポコポコと生まれてきて、でそれに対してそれ、いいものに関してはその行政と一緒に何かその持続可能にするみたいなことを、やったりしています。あとは神戸も非常に力を入れてまして、神戸は市長から、市長との、市長の理解もかなりあってですね、今スタートアップゲートウェイっていうその地域のスタートアップ育成みたいなことをやってるんですけど、それにかなり一緒にやっていたりとか、町内でその神戸市町内で、アイデアソンとかハッカソン、まだかアイデアソンをやったりとか、そういったことにも、発展をしていっています。あとは会津もかなり、力が広まっています。そんな感じですね、はい、他にいかがでしょうか。あ、じゃあ加山さん。あ、すいません。飲み合いという言葉をこの前出席者に言ったのが、今日初めて聞いて中身が何か分かったんですけど、はい、結局僕らは IT、私はエンジニアであると同時に、中身言ってるように地元の立川の支援組織、自治会の、町内会の副会長をやったりする。でこの前コードファージャパンサミットで話を聞いて面白かったのが、コードファー埼玉の方で、要するに地元自治会と一緒になって、ハザードマップを作ろうとかいうような話があって、でその結局で、こういう IT のコミュニティと、寄り合いの慣れの当てみたいなその遅延組織が、その要するに接点がなかなか持てないというか、どう関係作っていったらいいのかな、もしかしても関係なしていくのかなというのがちょっと私としては悩みがあるけど、どう思いますか。確かに地域の町内会とかと一緒に活動しているケースってそんなに多くはないですね。接点が持てないですよね。はい、その前それで近藤埼玉に聞いたら、どうやって接点を持ったんですかって聞いたらさ、その埼玉市のなんかそういうそのマッチングするような施設、市が持ってる交流施設みたいなのがあって、そこでマッチングしてもらったみたいな話があったんですよ。はい、千葉市の場合もそのデータっていうのは町内会がもお祭りのデータとか町内会が持っているので、それをどうやって集めたかというと、市の人の担当者がつなげてくれたと言ってました。なのでやっぱりそういうところは行政はずっと付き合ってきているので、行政を介してっていう形だとやりやすいのかなとも思いました。あと我々の場合っていうか、各地域によってはその町内会と活動するということは結構ハードル高いんですけど、 NPO とかと連携しながらその地域課題に当たっているところも結構ありますね。 NPO の方が、話が通じやすい場合もあるって感じ、地域によって全然違うので、様々だと思います。この前ちょっと横浜の方でなんていうか、町内会IT システムみたいなのを考えるみたいなアイデアソンがあったみたいに行こうと思ったんだけど、ぶつかっていけなかったんですよ。それで一つ例えば町内会の役員の立場から言うと、その要するにこういう IT の活動をやっている人、普通にサラリーマンやっている人たちっていうのは町内会活動に今どうしても取り込めない話状況だから、その時に例えば IT の力を使って、例えばそういう SNS なり何なりを使って情報伝達すればもっと入ってきやすいのかもしれないっていう話と、でそういうそういう今こういう IT コミュニティの人たちっていうのが多分地域今はちょっと少し離れてるなっていうのが多分、そうですね、そこもっとつなげていけるといいなと思います。
ました。はい。ありがとうございます。いい。はい。じゃあすいません、ちょっともう時間ですので、また何かご質問とあれば直接関さんの方にお願いいたします。じゃあどうも関さんありがとうございました。どうもありがとうございました。じゃあ続きまして、地位情報システム学会自治体分科会富田林および富田林の浅野さん、発表の準備をお願いいたします。こういうところに来るの久しぶりなんですけど、富田林市役所の浅野と申します。ここにも少し書いてるんですけど、道路行政を23年やってまして、規格4年、下水道浄化槽で8年やってます。で、もう GIS に関わってからもうかれこれ、20年ぐらいになるんですけども、現在あの地理情報システム学会の、代議員であったりとか広報員とか、自治体分科会の代表とかをさせていただいております。で、あの資格認定協会の幹事とかもさせていただきまして、このセッションも実は資格認定協会の認定セッションなんで、参加証明が出るとあの使いますんで、またよろしくお願いします。ではですね、ちょっと走りますけども、あのこれまでの自治体は様々に、ブロックされてきたという話をさせていただきます。でそれから、富田林が今やってるその OSM の、データの移植ですね、インポートの話もにつなげていきたいと思います。これは全体の流れでございます。後でまた出るかな出ないかな、こういう流れで自治体の GIS っていうのが動いてますよということで示させてもらってるんですけども、1995年1月17日阪神・淡路大震災の契機としまして、先進自治体の、GIS の取り組みが始まりました。でそれはですね、2つの流れから実は始まってます。1つはですね、施設管理 GIS、 あの非常に精度の高い地図情報を使った GIS と、もう一つは情報発信しようという GIS が2つ始まっています。で何が違うかと言いますと、先ほど言いましたように、1精度にこだわったあの GIS と、とにかくいろんな情報を出そうよという GIS があります。でその中で、同じく比較なんですけども、高額な地形図を調達していったその、施設管理 GIS と、比較的安価な、例えばその市場、なんていうんですかね、住宅地図をライセンスだけ取得して、情報発信するというような GIS と2つ折り始まってます。でこの中でもどちらかというとなんですけども、速度系 GIS は精度の高い方へ参入されて、IT 系のですね、企業が情報系の方に参入されたというふうなこともありました。で、役所の中でもですね、その動きが違いまして、施設管理 GIS というのはもともとペーパーで管理してたものを GIS 化したんで、結構その従来事務の延長型ですやってます。でもう一つはですね、情報管理型、情報管理の GIS というのは新しい事務としてやっていこうということで動いてます。でそうなってくると、役所の予算の中で継続的な経費と投資的な経費というふうに振り分けられるんですよね。で、結局はですね、管理 GIS の方は継続的な事務で、結構その更新上情報更新が明確に位置づけられて予算化されていって、一方の方ではその投資的にやってはみたけどもっていう状態になってくるわけなんです。で、施設管理 GIS の方は固定的な事務として定着していきますし、一方、情報管理型の GIS というのは流動的な、本当に効果上がってるのってみたいな形の扱いを受けていくわけなんですけども、結果ですね、施設管理系の下水道とか道路とか水道とかそういうの固定資産とかっていうふうな業務に関しては結構その今もずっと続いてるんですよ、導入されてた。ところがですね、その情報系の GIS っていうのは当初の予算確保は例えばトップダウンでやったりとか、その先進的な職員が追って始めたんですけども、その継続的には予算がつかなくて多くの屍がっていうので GIS、 自治体の GIS が結構笑っていただいている方理解いただけると思うんですけど、潰れていったということがなっております。でそこでですね、政府としては統合型 GIS っていうのを出したんです。統合型 GIS っていうのを聞かれた方ありますか？あ、結構いらっしゃいますね。多分ほとんどの方勘違いされてると思いますけどね。実はですね、統合型 GIS っていうのはその2つの流れを1つにまとめようになると。で施設管理で使っている精度の高い地図を情報系の方にも回してベースデータを
回していこう、同じ地図上で同じ位置情報を持った形でやっていこうと。例えばこちら側は心臓表計測量法にかかるんで、測地成果2000の、世界測地系の地理情報になってるんですけど、こちらは結構旧座標系で動いてたりとしてデータとして接合しなかったので結構ありました。でこれをですね、商業ベースで動かれてというのは、役所の情報というのは国から都道府県で市町村に降りてくる本来流れあるんですけども、 GIS に関してましては 業者さんから自治体に情報が入ってきます。ですからここのところで、個別型 GIS、 要するに施設ごとの、GIS と役所全体を一つにまとめましょうという全庁型 GIS っていうのがあるわけなんですけども、ですね、実はここを全庁型 GIS なんですけども、これをですね統合型 GIS という名前の商品にしちゃって販売されてこられた。基本的にはその皆さん理解されてるのは、役所全体で使うものが統合型 GIS とか思われている方おられますが、そうじゃないです。基本的には位置情報を統合するのが統合型 GIS であって、そのシステムそのものは単なる全庁型 GIS です。でここですね、統合型 GIS というのは全庁型 GIS ではないですよという話を今までさせていただきました。統合型 GIS の統合というのはシステムの統合ではありません。あくまで位置情報の統合です。ですからその本来の統合型 GIS はこういう形ですね、それぞれの個別にやってもいいですから、位置情報とかその情報の共有化を図りましょうよというのが統合型 GIS なんですけども、そうなってくるとですね、地図の統合というのは非常に大事な要素になってきます。で、例えば大縮尺の地図、中縮尺の地図、これが例えば500分の1とか1000分の1、こちらが2500分の1とか5000分の1の地図になってくるんですけども、それを一つにまとめましょうよという動きがその後は継続して動いてます。でその中でそれぞれのいいところを取って使いましょうよということで、ハイブリッド地図、昔のペーパーの地図の時は一つの図画ごとに縮尺が決まってたんですけども、デジタルになってからその地物ごとに縮尺を指定できるようになってますので、一つの地図の中に、縮尺精度の違う地図が混在するハイブリッド地図というのができてきました。でそこで登場してきたのが基盤地図情報、これ国土地理、先ほどもちょっと国土地理に名前出てましたけども、国地は基盤地図情報というのは国土地理が作られたと。で、それがちょっと展開していって地理院地図という名前に変わっていきます。というか地理院地図に包括されていくわけなんですけども、全国を網羅する地理院地図が完成していくわけなんですけども、ところがどうも使いにくいという話があります。でこれはですね、地理院地図というのは、国土地理院の地図の利用手続きというのの中の、測量成果の複製仕様というところに、測量法の承認がありますよって規定されています。ですから簡単にそのデータを取ってきて、例えばインターネットで公開するというのは、これは禁止されています。で、測量法によるロックかけられるというふうにちょっと表現させてもらってるんですけども、ところがどっこいですね、地理院にも粋な方がおられまして、皆さんご存知だと思うんですけども、その中の先ほどのこの文章の下にですね、実は地理院タイルについては測量成果ではないというふうに言われています。これは非常に大きいポイントでして、これで藤村さんがどんどん頑張っていけるわけで、ここが書いてなかったら藤村さんは頑張れないんです。で、地理院タイルっていうのは測量法の解除された本当によく仕掛けてくれはったなというふうに感じているわけなんですけども、自由に使える地理院タイルの中にこういうふうな標準地図、白色地図とか単色地図とか、いろんな航空写真とかいろいろ出されております。もちろん災害時の航空写真ですね、そういうのもいっぱいその地理院タイルとして出されてますんで、それは測量、国が作る基本測量成果じゃないってことで自由に使います。で、さてですね、著作権法の話をさせていただきたいんですけども、著作権法というのは皆さんあまりじっくりと読まれたことは多分ないと思うんですが、漠然とは知っておられると思います。個人的に使う場合、家庭内その他の限られた範囲内で私的利用する場合は、その私的利用する方が複製するものに限ってはどうぞ自由に使ってくださいねということがあります。要するにコピーは自分で使うんであればいいですよと。で、私的利用のための複製は OK ですけども、業務利用のための複製はダメですということが原則です。
で、例えばこれ最近よく使うんですけど、レンタルショップで AKB48 の最新 CD を借りてきて、自宅のパソコンやスマートフォンにコピーして毎日聴いています。これ私のことなんですけども、これはまあ OK ですよね。で、もう一つ、友人が買った嵐の初回限定の CD を借りてきて、自分の分とは別にその友人の分もコピーしてあげました。これ嫁のことなんですけども、これはいかがでしょう。アウトですね。アウトです。アウトのどの部分がアウトかとまた考えてください。で、週末に友人と博多に旅行に行くので、函館に旅行行くので、町の散策用にグルグルマップを印刷してバッグに入れました。これも別に自分で使うんだからいいんです。汗の仕事で初めて会社を訪問するので、場所を間違わないように後輩にヤフーマップを印刷してもらいました。これはアウトですね。で、小学1年生の娘の通学経路の届け出をヤフーマップのルート検索で作成して提出しました。これ実は非常に微妙なんです。ヤフーは去年度 OK 出したんです。ところが前輪さんの許諾をどうも取ってなかったみたいで、慌ててこの小学校の通学経路だけは許可を取られて、でも通勤経路ではアウトだったんです。今年も同じようなことされたんですけども、書き込まれたブログとかそのサイトは全てその後消されました。だから今は多分アウトになっていると思います。で、うちの職場ではですね、著作権法を遵守しましょうということを、話をさせていただきまして、じゃあどういう地図を使えばいいのってことを同時に案内しまして、市の都市計画図、地輪地図で、オープンストリートマップは使っていいですよってことで案内させてもらいました。ところがですね、富田橋の OSM は使用と、要するにここに建物がいっぱいあるんですけども、まだまだできてないという状態でしたんで、そこでですね、地域限定の市の地形図を OSM に移植すれば、まあ、これこれは旧 GIS で重ね合わせてるだけなんですけども、移植すればいいんじゃないかと提案させてもらいました。そしたらみんなが自由に、例えば市へ申請される業者さんも、いろんな方が何らその法律に触れることなく、自由に地図が使えるじゃないですかということで、そしたら今まで市の地形図っていうのは地域だけの地図は持ってるんですけど、広範囲の地図とは持ってないんですよね。だからそういうふうな全域の一部として市の地形図を活用できるじゃないですかということを提案させてもらいました。ただしですね、 OSM に植できるのは皆さんご存じの通りは日時利用が認められている地図に限られます。そこで、1年間かかったんですけども、今年の7月19日に地形図を開放、オープンデータ化させていただきました。皆さんも取得していただけるようになってます。シェイプで今またさせてもらってますけども、まあ、ついにこれでですね、OSM のインポートプロジェクトっていうのを開始させてもらった。これが役所の仕事じゃなしに、僕らが個人的にやってる活動なんですけども、まあ、先例としては浦安市と鯖江市の2市があります。浦安市は、古橋さんがされて、鯖江市は田無県がされました。で、この2市はこの2人の専門家がインポート作業を実施したんですけど、富田橋はそういう専門家じゃない人が西村先生の指導を仰ぎながらやるというスタンスを取らせていただいています。で、地域の支援者が実施させてもらいます。で、注意事項としてですね、すでにいくらかの地形図が書かれてますんで、従前の、利用者、まあ、要するにその作成者の了解を得ずに買ってやるわけにいきませんので、これにおよそ半年ぐらい協議させていただきまして、インポートすることになりました。やり方は JOSM でさせていただいております。アプリでこれ使わせていただいております。今ちょうど先日から道路の細かいもともと Yahoo の、ね、マップを使ってるんですけど、その市 の精度の高い情報に今入れ替えてる作業をしている最中なんですけども、こういう形で重ね合わせていく作業をしていってですね、まあ、入れ替えていこうと。作業自体は非常に簡単な作業でどんどん進めていけるかなと思うんですけども、まあ、誰もが自由に書き込める OSM につきましては、行政と地域 のプラットフォームとして使えるんじゃないかなというふうに考えております。まあ、地域のみんなでですね、調べたデータ、今まででしたら市の地形図を、まあ、例えば旧 GIS 入れるために市のシェイプデータをお渡しして、それ上にその NPO とか自分たちでその例えば AD の場所とかお年寄りの寄りやすい場所とかをデータ作成されてたんですけど、それってその NPO だけしか持たないんですよね。共有のベースに上がってこないんで、
ですからそうじゃなしに今後はこういう形の OSM 上に全部載せていきましょうよという話をさせていただいております。で、結構こうまだ準備段階なんですけども声をかけるとやりたいねっていう人が結構増えてきてくれましたんで、いずれまた富田林の方でも、マッピングパーティーをさせていただけたらいいなというふうに考えております。で、そういう形でデータを残していくのみんなが使えるじゃないのということで、今後はその、位置情報の地域プラットフォームとして、オープンソースのそのオープンストリートマップを活用させていただきたいと思ってました。そうですか、ありがとうございます。で、かなり走ったんでもう大体話は終わっちゃったんですけども、ここからですね、おまけでございます。TPP って皆さんご存知ですよね、環太平洋パートナーシップ協定で、こちらの方でですね、今年の10月にアトランタの方で、閣僚会合において大筋合意に至りました。で、その中の第18章ですね、パートナーシップ協定の概要ってあるんですけども、そこの18章で著作権について触れられております。皆さん多分ご存知なのは、著作権の期限が50年から70年に伸びる、そうするとディズニー のライセンスをもっと伸ばそうというのがもう主目的らしいんですけども、そういう形でなってます。で、その中で著作権に触れられておるんですけども、ちょっと見にくいかもしれませんけども、故意による商業規模の著作物の違法な複製を非申告罪とするという項目があります。で、これはですね、日本国の、著作権法の現在の条文です。123条にですね、告訴がなければ控訴を提起することができます。これは何かというと、例えば僕がディズニーの、キャラクターを勝手にコピーして使ってました。で、これはディズニーから訴えられないと警察は捕まえに来ないんです。アメリカではディズニーのキャラクターを使った人はディズニーが訴えなくても捕まえる。違いが分かりますよね。結局その告訴があるかないかとすごく大きいところで、例えば、地形図を勝手にコピーして業務で使ってました、日本では捕まらないんですよ。例えば前輪が訴えたら別ですけども、そうじゃなかったら捕まらないという法律になってるのが、それが非申告罪から申告罪から非申告罪に変わっていきます。で、そういうこともありまして、オープンストリートマップの整備につきましては、犯罪者を増やさないために急がないかなということで今頑張ってやらせていただいています。以上でございます。ありがとうございました。浅野さん、ありがとうございました。まだ時間ございますので、質問等ございましたら会場の方からどうぞ。じゃあ林さん、林氏の、オープンストリートマップ の情報管理の地図データを公開されていますけども、そうすると周りの自治体の方からの問い合わせとか、どういうふうにしたらいいのかとかっていうのが来るかなと思っているんですけど、でそのあたりでこう動きとしてはどういうふうになってきているんですか。現在ですね、こちらから持ちかけてその各市ごとに GIS を仕切ってる人間がおるんで、そのものに持ちかけておるんですけども、やっぱりその役所の中でその情報を単にそのホームページで公開するっていうことにも比較的消極ですし、ましてやオープンデータ開放化していくってことに関してはコンセンサス取るのはやっぱり時間かかる、やってみたいけどもっていう状態ですね。ですからそのちょっとこういうテーマで準備させてもらったのは、基本的に法律違反になっていきますよと、あなたたちどう対応、行政として今後どう対応するんですかと、市民に対してどういう責任を取るんですかって話を、責めじゃなしにやったらいいですよってことの話させてもらってるという状態です。他、いかがですか。どうぞ。市役所の地図、DM の地図とかですよね、そういうのを作った、作った会社がですね、その市役所でしか使ったらダメとかいう、そういう縛りをかけて市役所に納品とかはしてないですよ。大体もう何をやってもいいっていう納品の仕方をしてるんですかね。そういう会社のなんか縛りがありそうな気がするんですけども、他の市役所の場合ですね。はい、そのところは業務発注の仕様書を誰がコントロールしてるかって話になると思うんです。
要するにその業者さんが作るって来られた仕様書にひょっとしてそういうことが書かれてて、それをそのまま発注したんであればそういう可能性あるんですけども、本州の場合はちゃんとその成果品、仲介成果品全てに関して市の財産であるということで明記させてもらっているので、業者さんからあの咎められることはないです。他の市役所ももしかしたら、業者に縛りかけられているかもしれない。そうですね、あのちゃんとその発注段階でコントロールされてなかったらそういうことがあり得るかもしれませんけども、通常そういうところで測量業者さんになると思うんですけども、測量業者さんがそこまで、制約をかけることはないと思いますので、お話しされたら多分その分の使用書はかけられるし、ライセンスもちゃんと譲渡されると思います。他いかがでしょうか。加山さんどうぞ。海外、今、測量業者が大体行政さんに入れるデータというのは、測量業者のものを貸して入れるということはあんまりなくて、ほとんどの行政の方でどういうふうにやりたいかという要望を受けているので、それを二次行政かどうかというのは、多分行政の方じゃないと。でこういう経緯で作ったかによって多分違ってくる。どこの部署で作ったかによっても公開できるとかできないとかは多分違ってくると思うので、その辺はそのまますごく苦労を皆さん来た方があると思います。でそれで先ほどの関さんの話ともやっぱり来るんですけど、やっぱりデータがやっぱりオープンになって、それで今まではその入れたデータを行政の中でどう使うかで、どういうふうにそのアプリケーションとして使うかというのも要するに行政の中の話としてあったんですけれども、やはりそれ以上にデータをもっとうまく使えるものというのは、すごくそのなんかオープンにしたらもっといいアプリケーションとかもっといいかっこいい地図ができるかもしれないというところを、やはりこういうふうにオープンにデータごとになったら、いろんな人が僕らが工場を使ってやるとすごく面白くなるんじゃないかなというふうに思います。だからそうすると、職業者はそういうところに応じたデータが行政の中で使うだけじゃなくて、もっと多く使われるから、あ、入れてよかったということになるとちょっと儲かるかもしれないそういうちょっと感想ですけど、まあ、一応いろんな場所で変わります。実は埼玉の方で業者さん相手の話、同じような話させていただいたことあるんですけども、地域の方がその自分たちの納品したものが自分たちで見れないんですよ。だからそれはライセンスは全て市の方業者で渡しちゃうんで、それを使って次の営業を展開するってことできないんで、逆にオープンにすることで彼らは自分の作った成果を使ってまた次の営業をかけられる、もしくはさらにいいものを作る提案できるって形になるんで、業者さんからしてもオープンにされることの方がメリットは高いと思います。はい、じゃあちょっと申し訳ございませんが時間の方が押してますので、この辺りにさせていただきます。浅野さん、ありがとうございました。そうしましたら、休憩に入りたいと思います。申し訳ありませんけれども、タイムテーブル通り40分までということで、よろしくお願いいたします。